こんにちは。今回は石川県金沢市のウォーキングコースを紹介します。金沢駅をスタートし、小山神社、金沢城、兼六園、石浦神社、西茶屋街、長町武家屋敷跡など有名な観光地をぐるっと周回していますので、金沢観光ついでにウォーキングをしてみたい方、能登半島地震の影響が気になっている方はぜひ最後までご覧ください。それではまず地図で今回のウォーキングコースを確認します。金沢駅をスタートし、まず近江町市場方面へ向かいます。市場の中は通らず、そのまま進み小山神社へ向かいます。小山神社の裏側にはネズミ多聞橋という橋があり、金沢城公園につながります。金沢城を見学したら、そのお隣にある兼六園もついでに見学します。その後、近場にある人気スポット石浦神社と金沢21世紀美術館にも立ち寄ります。そしてそこからしばらく道路を歩き、西川へ向かいます。川沿いの道をしばらく歩くと、忍者寺として有名な妙立寺があります。そしてその近くにある西茶屋街の中を通ります。こちらが折り返し地点となり、西川大橋を渡り片町方面へ向かいます。その後、長町武家屋敷跡を見学して小山神社に戻ります。この後は駅に戻る、もしくは宿泊先のホテルに戻って終了です。はい、それでは金沢駅からスタートしていきます。今信号の向こうに見えているのは金沢駅のシンボル、鼓門です。まずは金沢駅からまっすぐ伸びる金沢駅通りを歩いていきます。この辺りは歩道の上に屋根があるので、雨の日でも安心です。そしてこのバス停の横にあるビルに見慣れた看板がありました。アウトドアマン御用達の店、モンベルですね。リファーレというビルの1階に入っているモンベル金沢店です。この金沢駅通り沿いには他にも金沢 M 座というデパートの中に当日3層が入っていたりと、登山やアウトドアのショップが充実しています。そしてこの金沢 M 座まで歩いてくると、武蔵という交差点があります。こちらを右折して百万石通りを進みます。そしてこちらの交差点には有名な観光地、近江町市場があります。今回は早朝のため、まだ営業している店はありませんでしたので、中には入りませんが、雰囲気はこんな感じです。はい、それでは近江町市場を後にして百万石通りを進み、小山神社へ向かいます。こちらの通りにはホテルが立ち並んでいて、観光地も近いので非常に便利です。私のおすすめは、クム金沢というおしゃれな客室を備えたモダンなこちらのホテルです。はい、百万石通りを歩いてきて、小山神社前というこちらの交差点で左に曲がります。都会的な雰囲気から一気に歴史的な雰囲気を感じる小山神社のシンボル、神門と鳥居が見えてきます。こちらの神門は国指定重要文化財となっており、明治8年の建築で和、漢、洋の三様式を混用した異色の門として全国に知られ、兼六園とともに金沢市のシンボルともなっています。どこの国のものともいえない唯一無二の雰囲気で、この神門を見に来るだけでも価値があると思います。神門をくぐって目の前に見えてきたのは拝殿です。ここで立ち止まって振り返ると、神門越しに鳥居と金沢の街並みが見えて、これもまた素敵です。で、こちらで参拝をしたかったんですが、朝早すぎてまだ拝殿が開いていないということで、外から参拝させていただきました。はい、それでは小山神社の境内を通って次の目的地、金沢城公園へ向かいます。ちなみにこちらの境内には前田利家公の像があります。前田利家公にもご挨拶をして境内の奥へ進みます。奥に進んでいくと階段と橋が見えてきます。そしてその向こうにお城らしき建物が見えてきます。あちらが金沢城公園です。この小山神社と金沢城公園を結ぶ橋はネズミ多聞橋と呼ばれ、明治期に失われて以来約140年ぶりに復元された橋です。それではネズミ多聞橋を渡ります。橋の下は道路で普通に車も走っています。橋を渡った先にはネズミ多聞があります。こちらの門をくぐると金沢城公園の中に入ります。能登半島地震の影響で早朝開園を休止していましたが、令和6年3月2日から再開しています。詳しくは金沢城公園のホームページをチェックしてください。それでは金沢城公園の中を歩いていきます。まずこちらは玉泉院丸庭園という綺麗に整備された庭を見ながら歩いていきます。そして次に見えてくるこの長い建物は菱櫓、五十間長屋、橋爪門続櫓です。看板に沿って進みます。
見えてきたのは橋爪門です。あちらをくぐります。橋爪門の横の石垣が崩れていました。地震の影響だと思います。それでは橋爪門をくぐります。橋爪門は二の丸の正門にあたり、金沢城内で最も格式の高い門とされていました。他にも石川門、川北門という門があり、この橋爪門とともに三五門と呼ばれているそうです。その中でもこの橋爪門は二の丸御殿に至る最後の門として、通行に際しては三五門のうちで最も厳しい規制がかけられていたということです。最後に橋を渡り外に出ます。左側に見えてきたのは五十軒長屋です。はい、ここで一旦振り返ると、渡ってきた橋の上に見えるのは橋爪門続き櫓、そしてその横に長く伸びるのが五十軒長屋です。よく見るとね、石垣の石の色が一つ一つ違ってカラフルで綺麗に見えます。そして五十軒長屋の端っこに少しだけ見えているのが菱櫓です。少し離れた遠目から眺めたり写真を撮ったりするのがいいかと思います。はい、それでは先へ進みます。こちらは石川門です。こちらの門を通過すると完全に金沢城公園の外に出ます。この石川門は重要文化財に指定されており、1788年に再建されました。1の門、2の門、続き櫓と2層2階建ての石川櫓で構成された枡形門です。それでは金沢城公園を後にして、次は隣にある兼六園を目指します。このモダンでレトロな雰囲気の橋を渡ると、すぐ兼六園です。はい、兼六園に到着です。兼六園も金沢城公園と同じく早朝開園を再開しています。ただ注意点もあります。朝5時に開園しますが、6時45分に一度閉園するため、時間までに退園するという制限があります。あともう一つ、早朝開園で入れる入り口が決まっていますので、どこからでも入れるというわけではありません。私がこの時到着した時間が6時35分で、閉園の10分前でした。ということで、全くゆっくりはできませんでしたが、兼六園ならここという場所は映像に残してきました。こちらですね、琴路灯籠です。兼六園を代表する景観ですので、時間がない時はここだけ見て帰りましょう。はい、それでは兼六園を出て、次は石浦神社へ向かいます。一旦大きな道路まで降りてきて、ここを左に曲がると石浦神社があります。はい、正面に見えているのが石浦神社です。ちなみに右奥に見えているのが金沢21世紀美術館です。こちらも後で寄ります。石浦神社は縁結びの御利益があるということで、女性や若いカップルに人気の神社です。2019年12月には、令和への改元を記念して、こちらの101基の朱塗りの鳥居が完成しました。鳥居のトンネルを歩いてみます。ピーク時は人だらけで撮影もできないでしょうが、早朝なので誰もいません。ちなみに101という数字は、世界的に繁栄を表す数字とされ、総延長は50メートルあるそうです。そして途中から二手に分かれていて、上空から見ると漢字の人という文字のように見えるそうです。はい、短いですが一旦上まで登り切ったようです。これ以上先は何もないのでここから引き返します。この鳥居は夜はライトアップされているそうなので、より幻想的な風景が見られると思います。はい、鳥居を下まで降りてきました。そうするとまた今度は別のトンネルが見えてきました。こちらですね。今度はカラフルな紙が無数に結びつけられたトンネルです。こちらも歩いて通り抜けます。この結びつけられている紙は全ておみくじです。紫色の可愛い水玉模様のおみくじで、まるで満開の藤棚のようです。これはもうインスタ映え間違いなしの撮影スポットです。はい、こんなね、ポップで可愛い石浦神社なんですが、実は金沢市で最も歴史が古い由緒ある神社ということですので、しっかりと参拝もしていきましょう。はい、それでは石浦神社を後にして、次は金沢21世紀美術館に向かいます。道路の向こうにもう見えている建物です。もちろん営業時間前でしたので、中を見ることはできませんでしたが、外に展示物がありますので、美術館の周りをぐるっと回ってみたいと思います。こちらはラッピングという名前の子供が内部に入って遊ぶことができるパビリオンです。そしてこちらはカラーアクティブハウスという名前のパビリオンです。こちらも内部に入って遊ぶことができるパビリオンです。大人でも入れる大きさですので入ってみます。色の三原色、シアン、マゼンタ、イエローの色のガラスの壁が一点を中心に渦巻き状のパビリオンを形成している作品です。アート作品なのに誰でも入って遊べてしまうというこのコンセプトが
身近な感じがしていいですね。こんな感じで無料の交流ゾーンと有料の展覧会ゾーンに分かれており、現代美術に触れ合うことができるのがこの美術館の特徴です。中にはカフェレストランもあるようです。それでは美術館に沿って周回しながら歩いてみます。反対側まで歩いてくるとまた一つパビリオンがあります。球体のパビリオン、丸という名前のパビリオンです。こちらも中に入って遊ぶことができますので入ってみます。中はこんな感じです。まあ先ほどもそうですが、基本的には子供たちが喜びそうな感じのパビリオンです。はい、それでは丸の中から外に出て、また美術館の周りを歩いてウォーキングコースに戻ります。はい、戻ってきました。こちらは本田通りという大きな道になります。この道を犀川方面へ向かって歩いていきます。あちらです。この本田通り沿いには金沢歌劇座や金沢中警察署、北陸放送会館、金沢電気ビルなどが立ち並びます。途中地下道なんかも使いながら約10分強で犀川に到着します。はい、犀川に到着です。こちらの橋は桜橋という名前の橋です。この橋を渡った先で川に降りて川沿いの遊歩道を歩いていきます。遊歩道は川の左右にありますので、どちらを歩いてもいいんですが、私は次の目的地のために一旦橋を渡ります。こちらの階段から川沿いの遊歩道に降りることができます。今歩いて渡ってきた桜橋から犀川を眺めながら川下へ向かって歩いていきます。こちらの遊歩道は再生の道という名称で、桜橋から次の犀川大橋までの約700メートルの区間となっています。ウォーキングやジョギングを楽しむにはもってこいの場所です。ちなみに再生とは大正期から昭和30年代にわたって多くの文学作品を世に送り出し、金沢の三文豪の一人に数えられる室生犀星のことだそうです。はい、犀川大橋の手前までやってきました。ここから遊歩道を離れ道路に戻ります。登ってくるとこちらに石碑がありました。これは松尾芭蕉が奥の細道の道中に金沢で読んだ一句だそうです。赤々と日は連れなくも秋の風。はい、それでは犀川を離れこちらの雰囲気のある坂道を登っていきます。こちらの道は浜栗坂という名称です。そしてこの先には寺町寺院群という区間があり、約70もの寺院が点在する歴史と風情を感じる街並みを歩いていくことができます。中でも有名なのが通称忍者寺と呼ばれる妙龍寺というお寺さんだそうなので、そちらへ向かってみます。はい、こちらが妙龍寺、通称忍者寺です。こちらのお寺さんには落とし穴になる賽銭箱、床板をまくると出現する隠し階段、金沢城への抜け道が整備されていたとされる井戸などの仕掛けが寺のあちこちで見られます。創建当時徳川幕府と緊張状態にあったため、襲撃に備えて出城砦の役目を果たしていたという寺だそうです。はい、それでは妙龍寺の横にある小道を歩いて次は西茶屋街へ向かいます。この小道がなかなか雰囲気があっていいです。妙龍寺をぐるっと囲むようにあるこの小道を歩いていくと妙龍寺の裏口に到着します。あちらから歩いてきてこの妙龍寺の裏口で90度に曲がり、今度はこちらの方面に歩いていきます。小道を抜けると大きな道路に出ます。そしてこの横断歩道を渡った先が西茶屋街です。はい、西茶屋街に到着です。正面からではなく裏側から入ってきたという感じです。西茶屋街は東茶屋街、数え町茶屋街と並ぶ金沢三茶屋街の一つです。割烹や町屋ショップが軒を連ねる趣のある街並みが特徴です。こちらの一つだけポツンとある洋風の建物は西茶屋街の芸妓さんたちの稽古場や管理事務所として使われている西鍵盤事務所という建物です。それでは西茶屋街の中を通っていきます。早朝なので店はやっていませんが、観光客も誰もいませんので写真は撮り放題です。約100メートルほどの目抜き通りに出格子の茶屋建築が連なり、
江戸時代の面影を色濃く残しています。金沢に3つある茶屋街の中でも最も多い芸妓さんが所属しており、運が良ければお茶屋さんを出入りする芸妓さんの姿を見れるかもしれません。またかつてのお茶屋を和モダンに改装したショップやカフェもあるため、お土産探しやショッピングも楽しめます。はい、それでは西茶屋街を後にして片町方面へ向かいます。はい、しばらく歩いて見えてきたこちらの立派な橋は犀川大橋です。どうやらできてから100年経ってるようです。鉄骨の組み合わせが男性的な力強さを感じさせます。ワーレントラス形式というそうです。色にも特徴があるようで、日本の伝統色である青色を加賀友禅に見られるグラデーションの配色法で施してあるそうです。そして照明もガス灯をイメージし、レトロ調で風情があります。犀川大橋を渡ると片町に到着です。片町は金沢を代表する繁華街で、数多くの飲食店が集中する金沢の夜の顔です。片町を通り過ぎてお隣の香林坊という町に入ります。こちらの建物は香林坊東急スクエアです。この東急スクエアの裏側の道を進んでいくと、長町武家屋敷跡の看板が出てきます。この看板ですね。この看板が見えたら細い路地に入ります。路地に一本入った途端、そこはもうタイムスリップしたかのような世界が待っています。先ほどまでの都会的な繁華街のすぐ裏手にあるとは信じられません。こちらには加賀藩時代の上級中流階級藩士の侍屋敷が軒を連ねており、黄土色の土壁や石畳の小道など当時の面影が今も色濃く残されています。そして先ほどの西茶屋街とは違い、L 字型や T 字に入り組んだ路地は城下町特有のもので、より歴史を感じることができる場所です。そんな場所なんですが、実は今も市民生活が営まれていて、普通の住宅やお店なんかも並んでいます。昔ながらの街並みの中に現代の生活が自然に溶け込む独特のエリアとなっています。さらにこの長町を流れる大野小用水は古くから人々の生活を支え、今も街に趣を添えています。武家屋敷の中には公開しているところもあります。こちらの武家屋敷跡野村家では豪華な建物と美しい庭園を楽しむことができます。他にも長屋門や回遊式庭園を公開している旧加賀藩士高岳跡や足軽屋敷を移築再現し、足軽の職務や日常生活を知ることができる金沢市足軽資料館などがあります。はい、こちらで長町武家屋敷跡は終了で、今回の観光地を巡るウォーキングも終了です。この後はブラブラしながら金沢駅に戻る、宿泊先のホテルに戻る、もしくは前半回った小山神社が近いのでもう一度見てみるということもありだと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。